ボンドチャンネルをご覧いただきありがとうございます。今回はボンドカーズアリーナより車両紹介の動画をお届けします。はい、で今回ちょっと趣向が違いますけれども、そうですね、はい、これはどういった経緯で、はい、今回はこちらの国のはメルセデスベンツの V クラス、はい、新車です。新車なんです、はいはい、新車をちょっとご納車前に時間がちょっと、まあ、タイミングがありまして、はい、ご紹介をさせていただけるということになりましたので、はい、ちょっと新車なのでまださすがにちょっと、ね、はい、お客様に渡ってないので、はい、ちょっとこういう今回は手袋をして、はいはい、特別仕様で、はい、特別仕様でお届けしたいと思います。はいはい、でまあ何でしょうね、はい、特別なんかすごく珍しい車だっていうふうに聞いたんですけど、はい、去年の10月、はい、モーターショーですかね、はい、出てましたよね、はい、新しいのがマイナーチェンジといいますか、はい、まあ改良点があって、はい、第1号までいかないですか、早いタイミングで収めることができる車なんですけど、そのタイミングで出た限定車だったんですか。限定、そうですね、はい、で限定車って何が限定っていうのは、まあ、一つ大きなところは、はい、まあ、ガソリンなんですね、はい、あ、ガソリン車、ガソリン車、はいはい、で以前にもガソリンエンジン、はい、タイミングだけ限定車も出たんですけど、一瞬ありましたよね、一瞬あったんです、はい、それまあ、今回もまた限定車が、はい、出るような形です、ね、マイナーチェンジのタイミングで出たガソリン車の限定車、はいはい、ガソリン車、はい、これガソリン車はこれだけしかないんです。あ、そうなんですね、通常ラインナップじゃないんです、ね、通常ないです、通常は全部ディーゼル車ですね、はい、ブルーテックから今回またクリーンディーゼルって名前に変わって、あ、またちょっと仕様が変わったんですか。仕様はね、多分ね、変わってくるんじゃないかなっていう話、はい、名前だけ疑惑が、そうそうそう、はい、だからゲレンデと同じです。あ、ブルーテックからディーゼルロングになったのと、はい、ような感じで、なるほどなるほど、変わるような形になります、はい、で今回がこれは V の260という形になりますね、はい、260、はい、105台でした、105台の限定車になりますね、はい、で、はい、ボディカラーもグラファイトグレー、はい、これが限定カラーなんですね。限定カラー、限定カラー。ちょっと、もうほぼ黒に近い。そうですね、はい、ちょっと黒い、まあまあ黒い、どうなんでしょうね。結構濃いめのガンメタですよね。はい、これを例えば、じゃあディーゼルの方でグレーを選ぶって言っても、はい、今現時点ではこの色は選べない。あ、設定ないんですね。ない、ないですね、はい。じゃあもうザ限定車のカラー。限定車、そうです、はい、でこれを見たら、はい、V クラス2の方は、あ、限定車走ってるなっていうのは、めちゃくちゃマニアじゃないですか。いや、マニアだからね、はい、分かるから、まあ、でもそれぐらい、そう、そういう限定車になりますね、はい、そしたら外観からちょっと、外観からいくとしたら、はい、まあ、これ今回限定車なので AMG ラインが入っているので、はい、AMG ライン場合は多分バンパー形状変わってないんじゃないかなと思います、はい、で本来ノーマルの場合はバンパーの形状ちょっとこういうふうに広くなっている、はい、あ、そうなんですか、広くなって変わったので、はい、AMG ラインだと共通じゃないかなっていう、うん、はい、なりますね。であとはこのダイヤモンドグリル、はい、これまあベンツ、はい、おなじみですけど、おなじみですね、最近流行りのパナメリカーナじゃないんですね。ですね、パナメリってないんですね、パナメリって、はい、カムでしょ、カムでしょ、はい、うん、意外に変わってないんですよ、うん、でもこれでも、はい、多分 V クラスでは初めてだと思います。続いて他のグレードとか今までもうついてるのは見たことないですね、はい、あ、本当ですか。ないので、はい、ここはちょっと一つの大きな違いだと思いますね。でマイナーチェンジって言えばこうライトの衣装変更が、はいはい、なんですけど、おなじみなんですけど、今回なんと変わってないんじゃないか、変わってないと思いますね、うん、あ、そうなんですね、うん、今回その外観は、はい、多分その、はい、ノーマルの方のフロントバンパーの違いぐらいだと思います。リアのテールなんかも、まあ、おそらく共通じゃないかな、共通だと思いますね。一回その V クラスが出た当時は、はい、LED じゃなかったんですけど、はいはい、今も LED に、この前ぐらいから変わってるので、はい、今回は多分変わってないんじゃないかなと思います。なるほど。じゃあいわゆるそのビッグマイナーってそのいろんなところが変わる、はい、あれじゃなくて、はい、もうちょっと改良されたっていう感じのマイナーチェンジ、はい、なるほど、はい、という感じですね、はい、あとはまあ、で横も見ていきますか。横 も、はい、横も、まあ、これも AMG ラインなんで、はい、まあ、この19インチですかね、インチ、はい、ホイールが入って2454519、はい、まあ、天面ブラッシュドのちょっとスタイリッシュな、そうそう、ね、はい、まあ大きいな。これはロングですね。ロングです、はいはい、だからショートとロングありますけど、はい、まあ、もうちょっとエクスト何だっけ、はい、ありますけど、はい、まあ、それもっとでかいんですよね、はい、まあ、普通の通常の大きいっすね、まあ、これでも大きい、大きいですよね、うん、実際この購入されたお客さんも、はい、ロング必要ないって言ったんですよでもガソリン車はこれしかないんで、なるほどなるほど、もうロングで、はい、ガソリン車にすると漏れなく、そうです、ロングしかない、ロングになっちゃうので、はい、という形になりますね、はい、で今回 の、はい、そのマイナーといいますか、はい、チェンジの目玉は、はい、中でも一番大きなところですよね、うん、目玉はこれですね、
じゃーん、はい、どこかで特集してたよう な見たことあるですね。見たことあります、うん、ちょっと僕どっかで見たんですけどちょっと思い出せないですね。嘘でしょ、テロップ出るの、テロップ本当ですか。この動画を見てくださいっていうの なんか似てますね、なんか、はい、ちょっと記憶のどっかで見たシートに似てますね、はいはい、これはエクスクルーシブ、はい、ついに導入されたんですね、日本に。ついに、なるほど、ついに来ましたね、はい、まあね、実際座るのはね、ちょっとやめておきましょう。今回やめておきましょう。今回はね、さすがにちょっとやめておきましょう。見ていただいて、はいはい、でもこれプラスに置いてあるのかな、このシート。何ですかそれ。ちょっと僕言ってる意味はちょっとわからないですけど。本当に、はい、これピーなの。いや、大丈夫ですよ。大丈夫、はい、まあ、そこは動画でまたね、座り越しとかを見ていただければと思いますの で、はい、まあ、今回はちょっと新車ということで。はい、で、これ僕、モーターショーで同じように座ったんですよ。あ、そうなの、はい、いいですよ、やっぱり。いいです。いい、はい、で特にこうオットマンがついてるんで、うん、はい、もっともね、リクライニングして足もこう支えてもらうとめちゃくちゃ楽です、はい、でシートヒーターとベンチレーションもついてますよ ね、はい、意外にここにボタンあるんだけど、はい、ここ動かないんだよね。そうですね。ただでもそこなかったらおかしいじゃないですか。まあね、はい、まあね、だからスライドに関しては手動なんですけど、手動なんでね、はい、ガーってね、で他のリクライニングとかオットマンは全部電動っていう。でもこれ手動なことによってそのこれがひっくり返せるんだよね。あ、そうなんですか。え、できるでしょ、 V クラス。え、本当ですか。対面、ね、え、本当ですか。そうなの。何の話したか忘れちゃったな、もう。小島さんの情報が合ってたっていう話です。そうそうそう、はい、失礼しました。あ、シートが、そうそう、何の話かっていうとこのシートがひっくり返せるんじゃないかっていう。そうだ、ここは電動じゃないのが、なんで電動じゃないのかっていうと、レールで、はい、レールのところがひっくり返して対面 でそういうセッティングもできるんです。できるできるできるから、まあ、あえて多分、まあ、電動にはね、ここしたら大変だからね。もちろんしたことないし、してるのも見たことない。ないないね、ないね。知らなかったんですけど、うん、そんなこともできるんですね。うん、そうそうそう、対面だから。でも完全にこう快適に移動する。快適に本当に移動できるね。うん、だからそういうのってやっぱりその、はい、ね、ライバル車って言われてる国産車にはできない。はい、ああ、なるほどなるほど、うん。そういったところはね、はい。確かにないですね。うん、いや、豪華ですね、うん。でも結構大変なんで。はい。慣れてる人本当にね、はい、なんて言ったのかな、ここ細かくめちゃくちゃ重たいんですよ、このシート。持ち上げて、はい、外して、はい、レールが位置を合わせて、はい、ひっくり返してガコッ て入れてって感じなんで、気軽にできるやつではない。いやいや、もう本当に納車前にっていうことだったらやりますみたいな感じで、はいはい、っていうのが、これがもうこのマイナーチェンジでついた、ね、はい、ついたというか選べるようになったシートですね。シート、はい、でそれに合わせてこのフットレストも、そうですね、そうですよね、はい、このマイナーチェンジからオプションで、オプションですよね、これがオプション、そう、はい、選べるようになったっていう、はい、で後ろの、紹介が先になっちゃったんですけど、前も、あ、前ですね、はい、行きましょうか、はい、前もなんか今回、そうですね、まあ、あの大きな変更点はないんですが、でもパッと 、はい、見慣れてる人が分かると見慣れてます、はい、見慣れてますね、はい、どっかで見たことあるな、どっかで見たことあったシリーズ、そうですね、がこのセンターに、センターコンソールが、センターコンソールがドンとありますね。はい、ぐっとなんかこう高級感がアップしましたね。そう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 、なんかここがあるとないだけだとちょっとやっぱり全然雰囲気違いますよね。はい、後ろがやっぱここあるだけでもここもいいですけど、後ろも高級感がなんかやっぱり、そうですね、うん、出る感じがあって。でなおかつ温めたり冷やしたりもできる、そうそうそう、カップホルダーもついてますね。ついてる、はい、これ前はついてないですね、これね、はい、温めると。あれはそうですね、ちょっと寂しいですね、はい、正直レビューで、まあ、正直レビューついでにお届けすると、うん、実はこのベンチレーションとシートヒーターもリアはついてるけどフロントはついてない、ついてない、ついてない、だから後ろの方が快適な、はい、そうですね、車ですよね、快適って、まあ、今回その、はい、このエクスクルーシブパッケージだからそうなんだ、ね、ああなるほどなるほど、普通はついてないじゃないですか、はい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 、だから普通はフロントだけシートヒーターがついてる、そうそうそう、オプションの関係でちょっとその後ろの方が豪華になってですね。だからこれ2列目争奪戦ですね。そうですね。乗る時は、そうですね。そうですね。あとちょっと細かいところ行くと、はい、このエアコンの吹き出しが、エアコンのもやっぱり今の、はい、ついに新しくなりましたね。デザインになったなというか、はい。前3本フィンのやつですよね。そうそうそう、はい、こうやつ。それが今時のちょっとこう、はい、なった感じですね。でもこれ今時のとちょっと違ってちゃんとグロスブラックなんですね。はい、他のモデルってシルバーじゃないですか、マットシルバーじゃないですか。どこが？この中がです。あ、中がね、はい、お、黒いのは多分 V クラスだけじゃないかな、少なくとも僕は見たことないです。あ、そうなんですか。そうです。これいいですね、これなんか他のモデルでも真似したくなりそう、なりそうな、はい、
いい感じですね、締まって見えてね。そうですね、うん、いい感じですね。スタイリッシュですよね。ちょっとこういうアクセントじゃあなんか提案してもいいかもしれないですね。そうですね、こういうのね、そんな感じですかね、はい。まあ、あとはこれ標準でサンルーフついちゃうので。あ、標準なんですね。標準ですよ、標準です、はい。で本当は、はい、あのこれなんで時間が空いたかっていうと、お客様は、はい、本当は今 V クラス乗ってるんですか、この方。あ、そうなんですか。そうなんです、この方ですか。そうです、この方で。また V クラス乗り換えていただいて。あ、新しいのに乗り換え。で本当はフリップダウンでご家族にこうやりたかったんですけど、はい、まあ、ガソリン車がいいというのがあったりとかして、はい、もろもろで、じゃあ今回あのここにモニターつけましょうっていうことで。あ、なるほど、そういうこともできちゃいますからね。できちゃう、うち、はい、これから、はい、プラス、じゃあ、あのフリップダウンじゃなくてバックレストの方のモニターで、そうそう、はい、に対応するっていうのがちょっと、はい、そのタイミングでちょっとまた納車まで時間があるってことで今回ご紹介できるタイミングだったんですけどね。あとはまあそんな感じですかね、はい。あとはまあここ、ね、まあ、必要なものついてますよね。必要なもの、そう。ちょっと後ろも見てみたいと思います、はいはい。後ろの、ね、V クラスの特徴はやっぱりここですよね、はい。まあまあ今回のモデルではないですけど。あ、え、開くんですか。あ、知らないリアルに知らなかったです、僕。知らない。あ、そうなんですか。そうそうそう、これ特徴なんだよ、やっぱり。そして普通は220になるのが260。そう、260、はい、ガソリン車。ガソリン車ですね、はい。後ろ開けてみていいですか。どうぞどうぞ、はい。大きいんですねこれね。開かないです。ちゃんと閉まってないから。はい。ちゃんと閉まってないから。あ、ちゃんと閉まってないですか。自分も走ってる。知らないよね。さすが小島さん。何？すごい。すごくないよ。そんなのですごいって言われちゃうとちょっとあれだけどさ。これ後ろの座席もスライドできますよ、ね。できるできる。だから荷物積むときはこうやって、ね、やったりとか。結構詰めそうっすね。まあ、倒してやったりとかっていうので、まあいろんなあのバリエーションできると思いますね。はい、じゃあファミリーユースにも人乗せてもいいし、うん、荷物も運べるし、うん、はい。なるほど、いい車ですね。いい車ですよ、これビッて自動でこれよいしょって大変ですから、ね。あ、確かに、まあ、でこれぐらい大きいのやるのって相当、ね、大きいモーターでやらないと、はい、そうです。まあ、今の技術はそうなのないのかな、うん。はい、というわけで今回は、新車の V クラス現行型、はい、はい、もうピカピカの新車をご紹介させていただきました、はい。で毎回小島さん、はい、お伺いしてるんですけども、はいはい、この車やろうとすればどこを触りましょうか。どこするかですね、はい。まあ、まずは、まあ、あの今回も入庫したようにそのモニター関係ですね、はいはい。後ろの人もやっぱこれだけシート快適なんで、はいはいはい、やっぱり、まあ、サンルーフついてるんであれですけど、はい、そういうモニター関係つけるっていうのも一つだと思いますし、はい。まあ、あえて言うならばそのエアロ関係ですね、はい。V クラスだと結構出てるんですか。マンソリーとかありましたよね。マンソリー出てます、ね、マンソリー。ただちょっとこの後期の最新型に合うかどうかはちょっと要確認ということで。要確認で、はい、ですね。マンソリーかっこいいですよね。マンソリー僕アグレッシブな好きなんですよ、すごい、はいはい。あと小島さん実はですね、マンソリー以外にももう一個あるんですよ、うん。おすすめパーツ、おすすめのエアロブランドが、エアロブランドハルトマンって言うんですけど。ハルトマン、はい、知ってます、はい。すみません、勉強不足ですね。そこは僕の方がちょっと、はい、ハルトマンです。ちょっとこの辺にじゃあ差し込んでおきましょう、はい、はい。ハルトマンっていうのがあるんですよ、うん。それも結構こうアグレッシブな感じで。え、ハルトマンっていうのはどこのメーカーなんですか。ドイツです。ドイツ、そうなんです、はい。のベンツをやってる中の、うん、V クラスをメインにやってるエアロパーツのメーカーなんですよ、うん。あ、そうなんで、結構あの価格も手頃なんで、うん。あ、そうなんだ、はい、すごくおすすめ。あ、じゃあそれちょっと勉強して、はい。意外にだからこうスタイリッシュに改造したりとかもできるんですよ、うん。あ、じゃあ例えばす、はい、あ、ちょっと勉強して、はい、それ作ってみても面白いね。ああ、そうですね。商品者でね。はいはい。あ、ちょっとそれなんか勉強して、はい、こう、はい、ちょっとそんなのもじゃあ作ったらぜひ紹介したいと思います。はい、わ、はい、かりました。あとはうちで新車もこういった形で、はい、そうですね。そこ一番今回ご紹介したいところですよね、はい。はい。できますので、まあ、あの車種問わず、あの、ぜひ、メーカー問わずですか。メーカー問わず。はい。見積もりを持ってきてもらえれば戦います。いやいや、もうできるものはできる、できないものはすいませんそこで、はい、はい、ありますので、はい、ぜひお問い合わせいただければと思います。何でもご相談ください。というわけで最後までご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。